天草の農産物が集まる本土青果市場。競りに出されたのは16本の松茸です。最も大きかったのがこちら、長さ16センチ、重さは155グラムもあります。市場の関係者によりますと、競りにかけられる松茸は70グラム前後が多く、普通のサイズの2倍の大きさです。この巨大松茸、1本およそ1万円で嶺北町で食料品店を営む高橋秀樹さんが落札。高橋さんは同じくらいの大きさの松茸をもう1本競り落としました。奮発しましたけどねやっぱ気分いいですよね。で、まあ、持って帰ってお客さんが喜ぶ顔を想像するともっとうちとワクワクしますけど、ね、早速嶺北町のお店に戻り、巨大松茸2本を店頭に並べた高橋さん。お値段は1本1万1130円です。あんまりでかい、どんな人だけでかい手が出ません。恐ろしく麺の保養になりました。実際ここに並べてみると本当大きさがもういつもの倍以上ある大きさなんで、まあ、何名かもお客さん見ていかれましたけど、喜んでる顔を見れて本当に自分も幸せになります。高橋さんは店頭で数日間販売し、買う人がいなければ松茸ご飯にして販売するということです。